る場所があるからね。何人だ。カフェのひなわんよりグッタイミュージックお届けしております。ツイキャスの方コメントたくさんありがとうございます。音量が上がってなかったので今は大丈夫でしょうか。ツイキャスの皆さん大丈夫でしょうか。ちょっとね、カメラの方は後ほどセッティングしたいと思います。今日もシュプリームさん、大塚健二さんありがとうございます。多分声届いてるかな、大丈夫だと思います。さてさて、早速ですが今日もゲストさんいらしてますのでご紹介したいと思います。ではマイク持っていただいて、はい、はい、マイクに向かって自己紹介をお願いします。はい、最近宜野湾の大山でワンちゃんのグッズを売る、グッズやフードを売るお店を始めたんですけれども、トゥルーブルー、ドッグサプライズというお店なんですけれども、そこの一応経営者をやってます。奥井と言います。はい、奥井さんです。よろしくお願いします。実はですね、このお店なんですけど私たち家族と海老蔵が行きつけのお店なんです。たくさんお金を落としていただきます。そうなんですよ。ワンちゃんグッズのお店ということなんですけど、リスナーさんにどんなものを扱ってますよっていうのを簡単に、はい、教えていただいてよろしいですか。はい、その辺には置いてないようなペットグッズを、世界中からちょっと頑張って集めたりとか、はい、ペットグッズというと首輪とか、はい、リードとか、おもちゃ、あとおやつ、あとペットフードもかなり健康志向のもの、かなり最近はもうグレインフリーっていって穀物を一切使ってないものとか、そういうのもあられてるんで、はい、体にいいやつを集めて。そうなんですよ、はい、ワンちゃんグッズのお店ってなかなかなくないですか。大手の大きなお店は、ワンちゃんの生態を販売してるお店っていうのはいっぱいあって、うんうん、そこにドッグフードを買いに行ったりとか、うん、グッズを買いに行くことってよくあると思うんですけど、ワンちゃんグッズだけ。そうですね、ワンちゃんグッズだけなんですか。猫ちゃんが置いて、ちょっちょいっていうか、そうなんですよ。すごいこだわりのグッズがたくさん売ってるので、うん、なかなか沖縄県内でも見たことないものばっかり、うん、ありがとうございます。揃ってるので、はい、もう本当目移りしちゃう。それで旦那様が毎週買ってくる。毎週ぐらい買ってますよね。奥様が私の誕生日プレゼントより非常に使ってるんじゃないみたいな会話が。本当ですよ。1ヶ月にどんだけ使われるの。でも可愛いんですよね、海老蔵ね。海老蔵がね、可愛くてしょうがないですよね。海老蔵はパグです。パグです。そうそう、結構毎週このラジオで話題に出てくるので。そうなんです。リスナーさんもご存知かもしれない。そのうち海老蔵も出演。ね、そのうちね、海老蔵も出演できるかな。カメラに映ったらすごい可愛いと思います。連れてこようか。福井さんは最近この大山の方に、はい、お店を構えられたんですけども、それまではどちらかでお店されてたんですか。はい、そうですね、今もやってるんですけれども、はい、住んでるのは国頭の本部町の泉という単館で有名な、はい、あそこの山の中にペットホテルとか、あとトリミング、散髪ですね、犬の、はい、あとドッグランみたいな施設を建てて、ワンちゃんの楽園みたいなところで、はい、頑張ってます。そっちは何年ぐらい前から。そっちは、最初は名護市内に小さなお店を作って、うん、はい、今建てたのは妻の実家が持ってた、うん、もうちょっと放置されたような山だったんですけど、うん、そこを自由にしていいよって言われたので、ただまあ、うん、大変な環境ではありますけどね、湿度も高いし、サブはいるかもしれないし、あ、うわ、ちょっと怖いですね。でも本当にワンちゃんにとってはすごくいい場所なので、ぜひ機会があったら。そう、ドッグラン行きたいんですよ。水を連れて、水を連れて、北部の方なんで、はい、そこは日曜日だけでしたっけ。ドッグランとしては、基本的には日曜日だけなんですけれども、はい、そうですね、はい、日曜日行ってみたいと思います。はい、
はい、で、では、あの奥さんの実家の土地ということ、うん、奥さんはこっちの沖縄の方で、そうですね、うちの妻は、はい、出身は、まあ、おろくなんですけど、はい、おろく住んでました。あ、そうです近かったかも。ここですよね。ありがとうございます。ここ近い。奥江さんはどちらの出身？僕は広島なんですけれども、広島で。こっちに来る前にカナダに住んでて、そこで妻と会ったんですよ。はい、すごい、カナダで会ったんですね。はい、カナダでは何されてたカナダでは、あの妻はトリマーをやってたんですけども、うん、はい、僕はあのちょっとジャーナリストみたいなことをやってて、はい、すごい、すごい、英語ペラペラで、一応そういうことにしてきました。すごい、いやでも奥さんもかっこいいですよね。カナダで犬のトリマーさんって、その前はオーストラリアに行ったみたいです。世界各国。どんなとこ行かれてるんですか？ね、最近ね、ワーキングホリデーっていうシステムがあって、ね、こう気軽に海外にね、はい、働くことができるんで、すごくいいシステムだと思いますね。うん、僕は若い頃はなかったんですけど、ワーキングホリデーっていつからできたんでしたっけ？なんか、うん、ある時からその制度があるってって思って、ね、30年前くらいですかね。そんなもんですね。そんなもんですか？最初はオーストラリアとちょっとだったんですけど、カナダかな。今はなんか結構韓国とかドイツとかイギリスとか。そうそう、最初オーストラリアのイメージでした。とかカナダ、うん、そうですね、そうそうそう、その2つのイメージ、うん、あ、韓国とかもあるんですね、うん、ただ近すぎてすぐ帰ってきた、ね、確かに、確かにいつでも帰ってくる。でもカナダでそのジャーナリストをされてて、はい、なんでワンちゃんのお仕事をされようと思って、ねえ、なんでしょう、うん、でも犬はやっぱり子供の頃からすごく好きで、うん、カナダにいる時もあのアメリカン国家スパニエルっていうのを飼ってたんですよ、うん、それがすごく可愛くて、はい、まあ、16歳半でちょっと見とってから帰ってきたんですよ、うん、そうですね、まあ、そいつらの影響もあるかもしれないですね。あ、確かに、もうワンちゃん好きだったら、もうワンちゃんグッズをめっちゃ集めたくなる。めっちゃすごいわかる。そのカナダで その動物の飼い方とかが、やはり日本と違ってて、すごく良かったし、自由度もすごく高かったんで。どういうところが違ったんですか？まあ、この前のビーチは普通に犬が歩いても OK ですよね。あ、なるほど、なるほど。逆にダメなところを探す方が難しいかもしれない。あ、それいいですよね。ただそのためにはやっぱりちゃんとしつけをしとかな。それはもう大前提ですよね、うん、やっぱりまだそれができてないからちょっと日本では禁止されてるところが多いのかもしれないですね、はい、今そのしつけ頑張ってくださいね。しつけ頑張ります。もうね、テンションが高くて、はい、どのワンちゃんにもこう飛びかかってくるので、遊ぼう遊ぼうっていう感じ。主人に似たんじゃないですか？あ、そうかもしれないです。誰とでもね。お、いいことですね。でもエビゾン系の子ってなんかおとなしいイメージがあるけど、そうでもないんや。そうですね、野獣です。子供だからですかね。そうですね、わちゃわちゃしてますけど、まあ年取ったらそれなりにまた去勢もね、これからされるって言ってたんで、はい、まあ、それで、去勢って分かりますか？大人なんで一応。分かりません。あ、じゃあ、 あのお店の話に戻しますと、はい、お店に置いてあるグッズとかはどうやって集めてこられてるんですか？どうやって、はい、センスがすごいな、本当にね。あの私はそう思ってるんですけど、どこからどう集めてこられるのかな。そうですね、どこから集めてる、でもあのやっぱり世界中のものをちょっといろいろリサーチして、多少英語ができるんで、あの、まあ、ネットで買ってみたりとか、あの向こうの企業とちょっとあのアクセスしてみたりとか、はい、やっぱり英語が喋れるから大きいですよね。そうですね、それはやっぱり役に立っている部分がありますね。大きいと思います、はい、
そういう海外からの仕入れとかだったら、なんか難しい言葉とか出てきても対応できなさそう。なんかビジネス会話みたいな、そうそう、会話ができる。ビジネス英語ってなんかちょっと普通の会話出てけんような言葉とか出てくるじゃないですか、っていうイメージなんです。普通になんかカジュアルな感じですよ。あ、そうなんですか、はい、ただやっぱりちょっとこの日本みたいにしっかりしてない国とか会社もあるんで、ちょっと怖い部分とか、あの納期が遅れたりとか、まあ、結構平気だったりとかっていうのはありますね。それはありそうな感じが正直しますね。あの日本人がいかに真面目かっていうのはよくわかりますね。今あのお店に置いてあるワンちゃんグッズでおすすめってありますか？はい、あれですね、あの海老蔵愛用のウルフギャングっていう、はい、アメリカのメーカーがあるんですけど、はい、すごくかっこいいんですよね、デザインが。かっこいいです。ウルフギャングっていうね。ご主人は T シャツまで買ってきてますけど、あ、それがさっき言ってた海老蔵が首輪で、ご主人が T シャツ、そうです、お揃いでお散歩、お揃いの。結構なんかいろんな種類ありますよね、デザインも、うん、そうですね、結構ぶっ飛んだデザインも多くて。そうなんですね、はい、ただその会社の面白いところは、あの生体販売をしているところには下ろさないっていうポリシーがあって、はい、まあ、生体販売のどこがね、いけないのかっていうあれもありますけれども、でもトゥルーブルーさんだからこそ置ける、うん、そうですね、結構大手のペットショップ的に回しそうな感じのこと言ってますけど、ちゃんと真面目に反対したのとかもあるけど、一部がやっぱり悪いとイメージなんでしょうね、なんか、結構ね、Facebook とかでも要議論みたいなになってるのを見るみたいなのはありますけど、ね、この間すごく恐ろしい動画でもあったりとか、ですよね、ああいうのを見るとちょっとね、その裏で何が行われてるのかなみたいなのがちょっと勘ぐれてしまったりはします。あの基本的には西洋 の, あの先進国ではほぼ生態っていうのは販売してないと思うんですよね、なので日本もそんな感じになってくれたらいいなとは思うんですけれども、本当ですね、まあ、じゃあどこで買えばいいのかっていう話がまた出てくるとは思うんですけどね。あとあの福井さんはすごいワンちゃんの、ワンちゃん自体のこともすごくよくご存知でいらっしゃるんですけど、ありがとうございます。それはどうしてですか、どうしてでしょうね、興味があって調べたのか、何か、教えてもらったことがあったりとか。あ、でも、初めて僕がその16歳半まで生きた犬2匹を飼ってた時に、ニューヨークだったんですけれども、はい、パピースクールっていうのを初めて行ってみて、はい、結構衝撃を受けて、まずアメリカ人ってすごいなと思ったのが、世の中にバカな犬はいません、いるのはバカな主人だけですっていう、そっからスタートして、衝撃、そうかも、そうかも、いやそれはもう正解かもしれない、大正解大正解かも、だからやっぱりちょっとしつけは、特にニューヨークはすごく自由度犬たち高いんですけど、やっぱりみんなすごくちゃんとしてるんですよ、してないとやっぱりその主人が恥ずかしい思いをしちゃうんで、なるほど、じゃあ僕も頑張ってみようっていう感じでこう犬と通ったりして、じゃあもうさくらちゃんの真似してみなさんみたいなところまで行ってちょっと自信をつけてきたみたいな、ね、なるほど、なんかそういう風に日本も教えてもらったら、もっといろんなところにワンちゃんと一緒に行けそうな、そうですね、まあね、一緒に行きたいとこいっぱいあるもんね、でもやっぱりね、行けへんとこの方が断然多いしね、そうですね、そのためにやっぱり飼ってる人の意識が変わっていかないと、そうやってね、こういうビーチで遊んだりとかできるようになるのに少し時間かかるかもしれないですね。そうなんですよね、なかなかビーチでもワンちゃん OK のビーチが少なくって、前うちのデイジーっていう大きな、スタンダードプードルっていう23キロぐらい、普通に起きなくて分かんないって話してたら、マイクで放送で怒られました。放送で怒られちゃう。犬飽きませんよ、ね、でもヤンバルの方に行くと誰もいないんで、結構皆さん自由に話してる感はあるんですけども、そうですよね、どうしてもね、都会のビーチは人も多いので、噛んだりとかしたら大変ですからね、そうですね、
たくさんコメントが入ってます。大塚健二さんが、犬と寝泊まりできる、はい、民宿作れたらいいですね。あ、いいですね。ぜひそれは挑戦してみたいですね。まだ2000坪ぐらい山が余ってるんで、わあ、ぜひ建ててください。ほぼ斜面なんですけど。銀のトロンボーンさん、こんにちは。みみちゃんゲストのお二人さん、あ、こんにちは、ありがとうございます。みみちゃん、昨日は誕生日おめでとうございました。あ、そうだったんです。ありがとうございます。ご主人からいいものをいただいたんですね。はい。トロンボーンさん、クイさん、めぐみちゃんに誕生日割引で何かおすすめいいですね。ちょっと売れ残ってる何かを誕生日割引でお願いします。はい、めぐみさんやっぱり人気者なんですね。本当ありがとうございます。大塚健二さん、お揃いの服、そのうち携帯持たせる勢いですね。エビゾーに携帯持たせましょうか。もう子供みたいに可愛がってます。エミさん、初見です。 ありがとうございます。スタンダードプードルは大きいから離すと危険って思われるのかも。あ、そうかもしれないですね。大型犬はちょっとやっぱりしつけをちゃんとやらないといけませんね。ダメだね。はい、ですけど、とね、デイジちゃん優しいですよね。デイジはいい子ですよ。ぜひ会いに来てください。いい子です。そうなんです。まだまだ奥井さんにお話を伺いたいんですけど、ここで、一曲紹介していただきましょうか。奥井さんの好きな曲を選んできていただきました。はい、はい、もう徹夜で選んできました。はい、ありがとうございます。今日ご紹介いただく曲は、はい、ジャニス・ジョプリンの、はい、サマータイムです。はい、この曲はどうしてこの曲選ばれたんですか。まあ、こんなあのビーチの前で演奏をやるっていうのもあったんですけれども、はい、うん、そうですね。あとこのたまたまちょっとどの CD かけてもらおうかなって探してたら、はい、ジャニスがあのバイクにまたがってるジャケットがあって、かっこいいですよね。これかっこいい、で、はい、でハーレーダビッドソンがスポンサーということもあって、はい、ありがとうございます。このところまで調べていただいて、ちょっといいのかなと思って本当ですね。すごくかっこいい曲なんですよね。うん、ジャニスの声が最高です。ジャニス・ジョプリン渋いということでコメントいただいてます。ありがとうございます。ありがとうございます。それでは1曲お聴きいただきましょう。それでは奥井さんから曲紹介お願いします。はい、ジャニス・ジョプリンでサマータイム。お店からのお知らせとか、何かこれ話しときたいっていうことってありますか。あ、そうですね、ちょっと場所が分かりにくいんで、Google マップにブルブルとサプライズ入れてくれたら、あの、行けますよっていうのは、ちょっと迷われる方が多いんです。分かりにくいですもんね、この店。そうですね。でも結構来てくださるんで、やっぱり犬好きたちの情熱はそうなんですね。すごいですね。そうですね。僕の友達で、泉の山の上の、もう本当に山の上の屋上の倉庫みたいなところを自分で3畳くらい改装して、自分の作ったものとか集めてきたものを売り始めた店があったんですけど、結構人がいて、やっぱ場所じゃないんだなと思って。大きなんで、それ通用せんようになってきてます。場所、場所。だんだん変わってきてるな。
際ルートだったら、もう顧客来るからみたいな、うん、地元のなんか打ち上げの人に行かないみたいな、だからちょっと離れた場所になって、何やってるんですか、もう辞めちゃったんですけど、でも自分で作ったものとか、あと調布作ったりとか、あとまあ飾ったりぶら下げたりするものとか、インテリア、小物ですね。雑貨みたいな。あとは結構自分の仲いいアーティストのものをこう、まあ、みんなも集めてきておいたりとか、でもなんかその場所が特別な感じがちょっと出てたんで、そこ探してくるっていうのも何か一つのイベントになってるみたいな。でもなんか爆買いしてる人がいたみたいですよ。うちもエルゾン爆買いしなくなった爆買いしてる、だからなんか自分の好きな場所に好きなものにね、初めてなんとかなっちゃうんだったら、そういうのも特別感なんだ。それはちょっと自分の目でも気をつけてるのかなと思います。おじさんがストレコスなどよく歩いたりしてるような外人でしょ。そうなんです。だからそのおしゃれ系の人たちのマップがよくあります。最後にかっこいい、かっこいいFM ギノワンよりグッドミュージックをお届けしております。かっこよかったですね。かっこいいですね。かっこいいですね。本当に、うん、でジャケットもあの紙ジャケットですごいかっこいいので、うん、いい、うん、部屋にも飾っておきたい感じ、うん、ね、いいですね。大塚健二さん、曲をかけるのも配慮されるのか、いいショップオーナーですね。そうなんですよ。ぜひ遊びに来てください。あの犬を飼ってない人にもぜひ来てほしい。お店に、なんかカフェみたいなこともやってるんですね。お、はい、はい、コーヒーも飲みますので、下手なんですけど美味しかったです、この間。あ、そうですか、はい、ありがとうございます。今修行中ですコーヒーも飲めて、しかも海もね、ちょこっと見えるんですよね。ほんのちょこっとですはい、そうなんです。で、場所をちょっと、はい、ご説明いただきたいんですけど、はい、どちらの方になるって分かりやすいですかね。そうですね、目印になる、まあ、あのハーレーダビッドソンの近くでもあるんですけど、はいね、はい、パイプラインから少し上に上がっていく場所なんですけど、ちょっと分かりにくいので、うん、もしあの来ていただける方はあの Google マップでトゥルーブルードッグサプライズって入れていただくとあの出てくると思うので、はい、それだと間違いなく来れると思うので、そうですね、はい、Google マップでご覧になってもらうと分かりやすい。はい、よろしくお願いします。お願いします。あと、お店の方、今日は定休日。そうですね、月曜日と火曜日が定休日で、はい、それ以外の曜日は、11時から7時まで営業してます。はい、ワンちゃんと一緒に入ってカフェも楽しめるので、うん、そうなんです、ワンちゃんも一緒に来ていただいて OK で、はい、あの、うん、あの店内も歩いていただいて大丈夫なので、そういうお店がね、まだまだなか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 ね、ないのでね、本当私のおすすめのお店です。ありがとうございます。ぜひ皆さん、あの近くの方お越しください。で、あとあのインスタグラムの方も、ね、毎日更新されてますよね。そうですね、はい、エビゾーもよく登場します。エビゾーもよく登場します、この間なんかストーリー見たらエビゾー襲来って書いてた。エビゾー襲来襲来しますまた上がってると思って、あのメグさんも登場してるみたいそうなんです、はい、じゃあちょっとインスタフォローします。ぜひ見てみてください。そこでもあのお店のグッズの紹介とかもよくアップされてるので、ぜひ見ていただければ分かりやすいかと思います。はい、よろしくお願いします。はい、おこりさん、これからのなんかお店の展望だったりとかありますか、ユニスが。そうですね、何かこうみんなでイベントをやってみたいなっていうのはありますよね。やってほしいです、ね、ぜひ。あの北部の方のお店では1年に1回ちょっと集まって、うん、はい、まあ、
あのイベントみたいなことをやってるんですけど、うん、最近ちょっとやってないんですけど、例えば前のお店ではあの昼はもうドッグカフェみたいにして、夜はお酒を犬を連れて飲みに行けるみたいな感じにちょっと改造して、みんなであの酔っ払いながら犬と一緒に戯れるみたいな。いいですね。もう酔っ払ったおじさんがなんかメスの乳首を触ったりとか、そういう状況でどういうことになってますか。楽しかったですね。お客さん結構ディープな方が多いんで、大塚健二さん、オーナーダメと言わないと一日中メグさんいますよ。あ、本当いるかも。いいご主人がちょっと怒るかもしれない。いや、主人の方が長居しちゃうかもしれない。そうですね、それは間違いない。帰らないかもしれない。本当ね。ぜひぜひイベントもバーもやってほしいです。そうですね。ぜひぜひ。いろいろ皆さんと考えていきたいですね。はい。で、あの宜野湾の皆さん、まだまだ あそこにできたっていうのを知らないっていう方もいらっしゃるかと思うので、ぜひ Google マップで Google さん調べていただいて、ぜひお越しいただければと思います。はい、お願いします。それではですね、この後も福井さん最後までお付き合いいただければと思います。もちろんです。今日はありがとうございます。はい、よろしくお願いします。はい、ではここで、メールが届いておりますので紹介しましょう。ラジオネーム進撃のめいちゃんから、めぐさん、れいこさん、こんにちは。こんにちは。今日はお仕事なう現在休憩中に聞いています。あ、休憩中にありがとうございます。めいちゃんです。今日はビーチからでしょうか。はい、ビーチからです。はい、休憩中で休憩室で涼もうとしたらまさかのクーラーが壊れてエラー。仕方ないので片側がクーラーが効いていたので片側の部屋の前に扇風機で我慢してます。画像添付させていただきますね。来ました、画像。扇風機がシュールな感じで映ってるんですけど、では楽しく聞かせていただきますということで、みんちゃんありがとうございます。はい、この前ね、FM ギドワンでもクーラーぶっ壊れました ね、壊れたよね。めちゃくちゃ暑かったですね。先週でした？先週。あ、先週だ。先週、先週。そういえば先週だ。めっちゃ暑かった。34度か5度ぐらいあった。ありました。蒸し風呂状態で。隣の部屋から同じですよ。クーラーの風を扇風機で送って放送しましたけど。ビーチの方が涼しいんちゃうかって言ってね。ね。わー、めっちゃも暑いですね。早くクーラー治りますように。リクエストもありがとうございます。めっちゃんからのリクエスト1曲お届けしましょう。西野カナで Have a nice day。フランスの方で行ってみんな帰ってくる。
ったんですけど、これにはやっぱちょっと、ポケがすごくて、最後からのアレカフェがオープン。美味しいスイーツを作るならアレカフェ。スプリングの休憩所にアレカフェ。